はい、今日はあのファーストフロアとハングオーバーのコラボ企画で、実はみんなと野球をしに来てるんですけど、あのガチで遅刻をねしてらっしゃる方が数名いまして、その方に僕とあのハングオーバーのヨメナレンって遅刻のガチ切れドッキリをしたいと思います。ちなみに、フラー全員は揃ってて、そのフラーからもあの遅れてきちゃったっていうので、ユージとスナオがあの仕掛け人として遅れてきてくれます。で、仕掛ける相手はハングオーバーの遅刻メンバーで、ゆきまさと翼とタカさんと絆だの4人が、今回ドッキリをされます。ガチ切れドッキリ仕掛けたいと思いますので、多分もうそろそろ来ると思うんで、行っちゃうよ、やってやんよ。いや怒るだろう。今日集合時間何時よ。なんでちょっとよくわかんないね。1時だってさ、1時15分ぐらいにさ集合してさ来ようみたいな話でさ、今何時よ。1時間以上経ってんじゃん。なんで別に絆たちは今来たの。だからそれも意味わかんない。普通に なんでさらって来てんの。集合時間ミスってました。それ理由なんなくない。普通にえ、今集合しました。俺は一応2時から出たから、うん、ここで来てね。うん、ね、2時から撮影だってさ聞いてたとしてもさ、もう2時25分で25分もさ、うん、遅れてんだよ。いや、まあ、俺らは下にいたって。で、だから関係なくない？じゃあ連絡すればよくない？LINE で今着きました、どこ行けばいいですかとかさ電話してくれたらさ、まあ、うちらだってさ迎えに行ってしさ。でさ、別にさ、撮影がすぐさ、開始できなくてもさ、なんか、ハングのさ、遅れてる人たち待ってる間にさ、今日の撮影の流れとかさ、打ち合わせできたわけじゃん。待て、うん、仕事だからね、普通にこれも。でもこれからさ、楽しく撮影しようって言ってんのにさ、そんなんやってんのうるさくない？普通に。いや、あんたがさ、普通にさ、来た瞬間にさ、すいませんでした、今日遅れちゃったけどよろしくお願いしますみたいなさ感じで来たらさ、こっちもさ、うちこんな怒ってないの。なんか来た瞬間からさ、なんか謝らないしこっちが行ったらさ、指摘されるからさ、こうなってみたいな。普通にうるさいからね。うるさいとかじゃなくてさ、人に迷惑かけてんだからさ。え、じゃあさ、このさ、待ってたさ、6人のさ、まあ、どうせさ、でもさ、雪間さんとかには緩いんでしょ。え、何？雪間さんに言わなくない？ゆるく、は、今さ、フロアだから言ってんの。フロアのリーダーだからフロアとして言ってんの、うん、じゃあハングのリーダー言えよ、ハング。何言えよって。なんでお前フロアのフロアに切れてんの。なんでさ、なんか自分たちだけさ、なんか怒られてる意味わかんないみたいな感じだけどさ、フロアフロアだから。今日何、集合時間何時って聞いてきてんの。あれ14時に始まるよ。フロアはもう1時過ぎには駅に着いて向かってきたんだけど、なんでそれができない。これライブだったら終わってるくないけど、こんな遅刻してきたら。そうね、普通にええって、ええやん。
疲れ様でした。ごめんなさい。え、なんで入ってきてすぐに謝らないのかわかんない。その待ってるスタッフさんの時間もさ、こうやって待ってるメンバーのさ時間も無駄になってるわけだよ。それ分かってます？分かってる？分かってるわけねえじゃん。撮ってねえんだから。いやいや、撮ってなくても分かるだろ普通に。じゃあレッスンこんな遅刻してくんのって話。なんで遅刻した、あんた。声ちっちゃいハングだけだと思うんですけど。言ってるよな、何回も言ってる。いや、ハングだけだったとしてもさ、ハングだった。いや、撮影って聞いてなくて。言ったし。いや、何ですか、俺のせいみたいな。言ったし、じゃあ言いました、目の前で言いました。え、他の人は分かってたんですか、仕事だっていうのは。撮影…言ったじゃん。撮影聞いてる、撮影聞いてるけど、何がどうとかなりました。撮影っていうのを聞いて、他の人が聞いてるんだったら分かってないのは自分のミスじゃない。じゃあ今日はいつものハングの時間ないじゃん、気ままな感じじゃないんで。ゆうとの言うと時間ないです。まあ謝って。時間ないの。とりあえず謝ったからさ、もう一回謝ってもらってちゃんとやろう。またねー。